どうも、たくみです。お久しぶりでございます。以前ね、DIY したこの、キッチンの壁の部分の前のところに冷蔵庫、業務用の冷蔵庫なんですけど置いて、でこの上にエスプレッソマシンを置こうかなと思ってるんですけど、この作業台というか、冷蔵庫の上に直接マシンを置いたりとかするんですけど、もう一段ちょっと、高さが欲しいというか、完全に僕の使いやすい高さにしたいというだけなんですけど、もう一段ここに棚をね作って、で、ちょっと高さを持たせて、その上にエスプレッソマシンを置こうかなと思っておりますので、今日はその棚を作りたいと思います。はい、サイズどれぐらいかなっていう感じで、今グラインダーとノックボックスとか置いてここに置いてあったんですけど、ちょっとサイズも測って、で材料は買ってきてあるので早速やっていきたいと思います。ではやっていきます。はい、で今回使う材料がこちらでございます。でこの下の束になっているものだけ 2x6 の材料で、上の段を支える、柱というか、支えの部分なのでちょっと厚手のものでやります。他がワンバイ材ですね。幅は全然いろいろあるので、その用途に合わせたサイズで切っていただいております。でまず最初これ塗ろっかな。先に塗ります。今回もワットコオイルで塗ります。色は前回と同じチェリーで塗ります。多分この色しか使わない、使うことはほとんどメインはこの色になっていくと思います。今後も統一感を出すためにって感じで、まずは色塗ります。
はい、塗装が終わりました。で、実は塗装した次の日の夜です。今ちょっとね、ペンキが乾くのにちょっと時間かかっちゃって、でまたなおかつ今日ちょっと昼間というか仕事が夕方まで入ってたんで、さっき帰ってきて、塗装はもう乾いたかなっていう感じです。でもうサクサクっと組み立てていこうかなと思います。でこれが完成予定図でございます。完成予定図っていうかまだネジ止めとか全くしてないんですけど、組み上げるとこういう感じにしようかなと思ってます。で奥の見えるかな、奥のそこ穴開いてる部分があるんですけど、そこにノックボックスを、埋め込めたらなと思ってます。ただちょっと綺麗にはまるか正直すごい不安なんですけど、ここにノックボックスを置いて、手前がちょっと一段出てるんですけど、あえてこんな感じにしてみました。最初はこうスパンと綺麗に四角い形にしようと思ったんですけど、なんか1個下がったところになんかあってもいいかなと思って、なんとなくなんですけどこんな感じにしてみました。でこれが完成予定図でございます。ちょっと不安なんでノックボックスのところちょっと確認してみようかな。サイズね、入るかな、綺麗に。分かんないんですけど分かんないって言ったらあれなんですけど、多分入るとは思うんですけどね。こんな感じでいきたいなと思っております。ではね、早速組み上げていきましょう。ちょっとこの上のここの部分を支えてる、ここ 2x6 の木材なんですけど、ちょっとね長さが長いですよね。5ミリぐらいなんで、ちょっとどうしようかなっていう感じなんですけど、手前はやっぱ綺麗な方がいいと思うんで、前に奥側に習っていこうかなとは思って、手前をちょっと綺麗にして、奥はちょっと隙間があってもいいかなと思っています、今のところ。そんな感じで結構ビス止めは適当なタイプなんで、ささっとやっていこうかなと思います。ではやっていきましょう。
はい、とりあえず底になる部分と
支える部分 2x6 の木材は固定できました。であとはもう上をね止めるだけなんですけど、残念ながらコーススレッドが在庫確認するの忘れてあと2本しかないっていうことで、今日はちょっとできないので、表面の一番手前になる部分、ちょっと整えたい、綺麗に整えたい部分だけ、ちょっと2箇所だけ仮止めして今日は終わろうかなと思います。で明日できるかわかんないんですけど、明日終わらせたいんですよね。っていうのも明日なんですけど、エスプレッソマシンをちょっと使わなきゃいけないっていうか使いたいので、これはちょっと完成させたいなとは思っております。なのでちょっとどうなるか終わらせられたらいいなと思ってるんですけど、ちょっと頑張ります。では続きはまた明日で、ちょっと動画長くなりそうなんでここで一回切りたいと思います。ではまた次回ですね。明日すぐ撮影とかしちゃうと思うんですけど、やってまた完成したいなと思います。ではお疲れ様でした。ではまた。